ブースターの皆さん、こんにちは。5月11、12の、カンファレンスセミファイナル試合があるんですけど、会場オレンジに染めてください。有明もそうなんですけど、すごく全部オレンジの状態でプレーがしてみたいです。まるで NBA のようにすごく気合が入ると思うので、皆さんの力を貸してください。僕たちによろしくお願いします。